あ、山崎幸太郎です。今日はですね、立憲民主党についてちょっと話してみたい。最近ね、立憲民主党はもうはっきり言って、なんだよ、党首選挙、代表選挙の頃から半ば期待してはいたんですけれども、しかし、その後を見てると残念ながら、ポスト枝野、もスもあえ枝野の時代以上にガタガタに崩れてる。全く期待できないですね。残念と僕は思ってるんですが、はっきり言って今の立憲の新体制というのは、人物も、それが政策も、行動も何を一つとってもですね、パッとしたものはない。それで、まあ、地味で平凡で凡庸。その原因は何かっていうと、批判能力がないんですよね。批判能力っていうのは野党だろうでしょ。立憲民主党は自民党じゃない、政権党ではないんだから、別に何も言わないで批判しない、批判なんかしないで、いや、言う通り、おっしゃる通りですって言ってやってればいいわけじゃないじゃないですか。野党っていうのは批判能力があってこその野党でしょ。批判する力のない人は野党をやる必要ないんです。野党の政治家である必要はないわけです。今回の立憲の、代表選挙に出て、泉健太という代表になったわけですけども、彼は最初に言ったのは何かっていうと、反対意見ばかりで、立憲は今まで反対意見ばかりで、批判ばかりで、建設的な意見というか、この対話路線という、そういうものがないと。話し合うという姿勢がないとか、そういうことを言ったわけですよね。僕はそれはね、それはそれで、あなたが考えるのはそれはそれでいいけれども、あなたは全然、泉健太さんは野党っていうものを理解してるのと。それは、反対ばかりだって世間の人が言ったからって言って、ああ、そうですか、私たちはこれから反対ばかりじゃなくてですね、建設的な対応をして、みんな仲良くやっていきましょう。それは小学校の学級会の話ですよ。小学校の学級会だってね、やっぱり批判するときには批判するんですよ。それはね、反対ばかり、あ、そうですかっていうのは野党の自己否定です。今回の立憲民主党の代表っていうか、代表執行部に選ばれた人たちっていうのはまたみんな揃えたわけですよね。立候補した人、人物たちをみんな一列に並べてやったわけでしょ。例えばこいつ、泉健太、西村智奈美、田中淳也、大阪政治。この名前を聞いて、なんとなく心を躍らせるような人物って一人もいないじゃないですか。顔を見てもですよ。テレビに映ってる顔を見ても、パッとしないし、花のない地味な人物たちですよね。こういう人たちはね、こういう人がいてもいいんですよ、別に。裏方に接すべき人物ですよ、こういう人たちは。だからね、まだね、立憲民主党とか、そのが、あ、前段、前の段階では、例えば民主党とか、国民民主党とか言ってたわけですが、その時代の方がまだね、政治家としての人物たちは、政治家としての、一人一人の人物は大きかったですよ。大きいし、花があるし、過激だった。例えば、鳩山由紀夫だって、いろいろ批判はありますけど、やっぱりすごい人物ですよ。普通の並の政治家じゃないですよ。岡田克也もそうだし、小沢一郎もそうだし、菅直人とか野田佳彦とか、それぞれの好き嫌いはあるかもしれないけど、やっぱりね、レベルが違う、顔が違う、やっぱり何かをやる政治家。ところがこの、泉健太、西村智奈美、田中淳也、大阪政治、どう見てもね、田舎のね、市役所の小杉係のようなね、申し訳ないけど、鼻のない地味な人物たちですよ。こういう人がね、立憲民主党は野党第一党でしょ？自民党に次ぐ政党じゃないですか。そういうところに出てくれて、何かやるっていうことは、もうちょっと無理ですよね。まあ、それはそれでいいんですけど、じゃあ、選ばれた以上、何かやってくださいよと。何かパッとしたことやってくださいよ。例えば、
今回の衆議院選挙で当選した、一番最後の一人として当選した、れいわ新選組の大石あきこという、まあ、女性がいますよね。大石あきこさんは今、すごい注目されてるわけですよ。なぜかというと、大石あきこは、大阪維新の会というか、日本維新を徹底的に批判、攻撃、誹謗中傷してるわけですよ。ここまでやったからこそ、大石あきこは注目されてると。並の政治家じゃない、全国区の政治家として今や注目の的なんです。これは素晴らしいじゃないですか。それに比べてね、立憲民主党の政治家たち見ててね、もう情けなくなりますよね。何も言わないし、何もしないし、もううんともすんとも言わない。手も平らないっていう言葉があったけどね、そういう感じですよね。ああ、小学校の学級会だったらいいよ、いいお子さんがいますねという程度です。もう一つ、連合の会長に吉野卵とかいう時代遅れのそばあげばあさんがいますよね。あの人の言うことに対して何にも反論しないじゃないですか。まあ、完全に馬鹿にされまくってるのにも変わらず何も言わない。おっしゃる通りです。その通りです。全く、泉健太あたり一言言うのかと思って何も言わない。僕はだから今の立憲民主党に欠けているものは批判能力であるしね、攻撃能力だから、やっぱり、まあ、小沢一郎とかね、菅直人とか、そういう人たちが出る番じゃないとは思うんですけど、それにしてもね、野党に批判能力、いや、立憲民主党には批判能力のないということが、もう決定的にダメなとこですね。それでもう、僕は今、期待するとすればですね、立憲民主党はね、蓮舫とね、森ゆうこさん、この2人をね、大きく取り上げて、蓮舫代表、森ゆうこ幹事長とか、こういう体制を作るべきだったと思いますね。先を見越してですよ。先を見越して、これを作るべきだった。女性を登用するとかね、新人を登用するとか、そういうきれいごと言ってるからね、ろくでもない、クズばっかりが集まったっていうことになったんです。立憲ははっきり言って人間がいないわけじゃないから、でもその人物を全部ね、消したわけでしょ。ちょっと最近ね、蓮舫は青山学院の、箱根駅伝の問題で、ネットの世界で炎上してるそうですけど、まあ、僕は別にね、蓮舫は青山学院の出身、自分の母校ですよね、蓮舫の母校に蓮舫出て、街頭応援したとか言うんでしょ。いいじゃないですか。街頭応援するしたくなるじゃないですか。僕は自分の母校が箱根駅伝に参加してて、優勝候補だとかね、優勝しそうになってたら、すぐさま行きますよ。たとえそれがさ、何、トルコじゃなかったあれなんだっけ。コロナ問題があるからさ、街頭の応援は自粛してください。そんなのは構わない。それは小学校の優等生が言ってればいいことであってさ、実際やるかやらないかって言ったと、走って行って応援しまくるに決まってるじゃないですか。蓮舫の方が正しいですよ。それは批判されたっていいじゃないですか、別に。ああ、それからね、森ゆう子さんはね、原英莉っていう、竹中一派の、構造改革派っていうかね、岩盤規制批判をやってる、なんだっけ、グローバル資本主義っていうか、この一派の、ね、裁判をかけられてるんですよね。原英莉と、それから竹中、映像あたりが、誰ですか、安倍内閣、それから菅内閣と続いて、ずっとそこで、なんか利権に絡んでるんですよ。規制改革に絡んだ、それを徹底的に追及したわけですよ。野党合同ヒアリングとかなんとかいうところで呼び出してやったわけです。ちょっと逆にね、裁判になってる、裁判仕掛けられているわけ。だから僕はね、蓮舫が、母校である青山学院を応援したと、街頭で応援したと、
それが援助をしているわけですよね。それと同じ程度に裁判に仕掛けられる、これはいいことじゃないですか。裁判に仕掛けられたり援助、ネットで援助をしたりすることはいいことじゃないですか。これぐらいのやる気がない人はね、政治家として政治家になっちゃいけないし、政治家として表に出てくるべきじゃないと。それは、平凡な一議員としていたって構わないですけどね。それはそういう人も必要かもしれないけど、でも党首とかね、代表とかね、幹事長とかね、そういうことのところにね、のこのこ出てきちゃいけないと思うんです。例えば僕は蓮舫のことについてちょっと今昨日あたりからちょっと話題になってるらしいのでいいんですが、 SNS とかですね、テレビとかなんとかで言ってね、幼稚なね、ヒューマニズムっていうか幼稚な山本なんとかさんでしたね、忘れちゃったけど、お茶の間の正義とか言ったでしょ。だから三島由紀夫だったと思うんですけど、お帳簿口のヒューマニズムって言ったんです。こういうのはね、今 SNS あたりでね、ど素人のね、一般大衆が盛んに批判してますけど、そんな批判なんて要するにくだらない、全く無視すればいいんですよ、あんなもの。例えば渋谷で関東ダウンの大騒ぎを若い人たちがやってるっていうことで、なんか DJ ポリスとかなんとかっていうのが出てきて、今年は女性警官がやってましたけど、やめてくださいと、交差点に飛び出すのはやめてくださいとか言って、なんか暴力はやめてくださいと、全く幼稚園並みのね、ことを言ってるんですよ。いいじゃないですか、カウントダウンで大暴れしたっていいじゃないですか、誰かが死んだっていいじゃないですか、一人か二人。なんでそんなのが、お祭りっていうのは命がけでやるもんでしょ。大阪の方にだんじりとかなんとかいうのがありましたよね。毎年一人か二人死ぬとかって、それは素晴らしい。お祭りっていうものは人が命をかけてやるもんだし、何も、だから僕はね、僕、まあまあ、僕は同じ話ですけど、僕は田舎のね、山奥で、ね、育ったんですが、十五夜の綱引きっていうのは、9月頃十五夜の綱引きっていうのがあったんですよ、昔は。その綱引きの綱を作るためにね、夏休みの間ね、山に行ってね、綱をいっぱい集めて、取ってくるんですよ。それはもうすごい、それこそ命がけで小学校1年生か2年生まで連れていくんですよ。ところがね、ある時代からね、その綱引きをする、綱引きの綱を作るのは、そういうことを山行って、芝刈りじゃないけど、綱を集めてくるのはね、危ないからね、綱引きをするんだったらロープを、もう綱引き用のロープをですね、買ってあげますよということで備えられたんで、どうぞいつの間にかね、十五夜の綱引き自体がね、存在しなくなった。だからあんまりきれい事ばっかり言ってるとね、存在しない、お祭りがなくなっちゃいますよ。僕はお祭りにはね、命がけでやるべきだと思うんですよ。 DJ ポリスなんてくだらないですよ、はっきり言って。だから僕は警官とか警察官とかああいうのくだらないなと、取り締まったからってどうなるもんじゃないですか。それでもやる。志村けいはね、何かをやるときには俺は非合法でやるって言ってるんですよ。非合法ですよ。唐谷公人の、僕の大好きな哲学者の唐谷公人は、命がけの飛躍とか言うんですよ。命がけの飛躍、ものを考えるときに命がけの飛躍が必要なんですよ。それはきれい事じゃない。DJ ポリスなんか出てくる幕じゃないと。思想問題とか芸能問題にしても、そこにきれいごとって、今 SNS のなんか道徳みたい、道徳じみた言葉、お説教が流行ってますけど、くだらないです、さっき言って。それで、神田沙也加が高層ビルから飛び降りちゃったじゃないですか。僕、神田沙也加がさ、どういう理由で死んだか分かりませんか、知らないけど。でもやっぱり、ホテルの高層階から飛び降り自殺したっていうことに対しては、僕はね、一目置きますね。いいか悪いか別として。昔、藤井慶子も飛び降り自殺しましたよね。やっぱりね、何かを本気でやるっていうか、やらなくちゃいけないと思ってる人は、どっかでそういう問題で、命を懸けてるんです。立憲民主党のね、新しい執行部の見てるとね、
何にもやる気がないからね、この子一らは命をかけてないなと思いますよ。こういう人はね、田舎の公務員なんかで終わってればいいんですよ。というわけで、立憲をもっと喧嘩にしろと、大石明子さんの真似をしてお手本にして徹底的に戦え、それで、もっと具体的に言うのはですね、YouTube とかね、SNS とかね、今はね、YouTube だと僕は思いますけど、決戦の場所はね、YouTube に移動してますよ。だから YouTube に進出して、自公やね、維新と全面対決せよと思いますね。吉村、大阪府知事の吉村は盛んにね、立憲を批判して、誹謗中傷してますからね、あれに反撃してくださいよ。何も反撃しなかったら、それは認めることになるんですよ。僕はやっぱり大石明子を見習えという言葉を送りたいですね。というわけで今日はこれで終わりです。ありがとうございました。